SL 人吉号だ。あ、トミカタウンの交番があるね。あ、駅も通過。かっこいいね。あ、スーパーマーケットだ。あ、なんだ、泥棒だこれ。あ、泥棒が逃げてった。おまわりさん、早く追いかけろ追いかけろ。パトカーで。あれ、パトカーじゃなかったね、今ね。なんだあれ。あ、ここはエネオスのガソリンスタンドだ。あ、これあれだね。泥棒がこれガソリンがないっつってガソリン入れてる。のんきなもんだね。あ、逃げてったね。あれ、おまわりさんもこれガソリン入れてる。追いかける前にこれ入れないとね。これあれね、なんだこれ。 SL 人吉号もこれガソリン入れてる。SL ってこれガソリンで走るの？あ、しかもいっぱい入れてるね。機関車だからね、いっぱい入るんだねこれ。ガソリンで走るの？なわけないよねこれ。あ、走ってる。ガソリンで走ってる。あ、犯人がこれコンビニに来たんだねこれ。あ、何しに行くんだこれ。コンビニに。あ、アイスクリーム買ってきたんだねこれ。のんきなもんだねこれ。逃げてる最中にアイスクリーム食ってるよこれ。おまわりさん早く捕まえろ早く。あれ、おまわりさんもこれコンビニに来たねこれ。あれ、何してんの？おまわりさんもこれアイス食ってる。もうどっちが犯人かわからない顔してたけどね。あ、SL 人吉号入ってきたねこれ。あ、おまわりさんも来た。おまわりさんもこれ SL 人吉号に乗って追いかけるんだねこれね。あ、来た。あれ、通り過ぎて行ったねこれ。あ、犯人がこれあれだ、踏切を通過。あ、そしておまわりさんも。あ、おまわりさんはあれだ、踏切に引っかかっちゃったねこれ。電車が来るんだよこれ。今から。あららこれ電車、あ、来たねこれ電車が。お、犯人が乗ってたぞ今。追いかけろ早く追いかけろ。よし、追いかけるんだ。あ、線路の上走ってる。ちゅうことでね、今日はこんな感じだ。バイバイ。